Good morning, everyone. 1分間の長い話長チューブでございます。さあさて、今日はこちら、はい、東京駅でございます。昨日ですね、はじめ、リストランテはじめという、立ち上げて1年で最速でですね、三つ星を取得したシェフのプロフェッショナルを拝見させていただきました。ポイント2つでしたね。その彼はもともとエンジニアでした。でこう味をですねこう敏感に、嗅ぎ取る舌はあるんですけれども、それを数値化させる、味の数値化ということに取り組み、徹底して 0.1g 単位 0.1 度単位で食材を管理する、こんなことをやってきたそうです。そしてもう一つが、常に新しいものを作る。立ち上げ当初から、来ていただいているお客様43回目の来店というシーンがありました。なんと43回とも新しいメニューを作り出してます。そしてこのメニューが作り出せなかったときに自殺を考えるほどストイックにそこと向き合ったそうです。数値化と生み出し続ける、これを突き詰めることで彼がプロになったという話です。これスケールする話ではないんですけれども、こういうやり方ってやっぱり本当に尊いなと思ってますし、自分自身こういう風な人間にもなっていきたいというふうに改めて思いました。人生100年時代のあり方、プロフェッショナルにヒントがありそうな気がしています。常に真剣に逃げずに向き合う、これやっていきましょう。それでは今日もご機嫌に。